あ、回してます回してます。あ、落ちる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 。最後に3代目サルビアマンとセブンアイランドユイが安全かつ安定して足を運びました。どの島も豊かな自然や特色あるサーフィンなどさまざまな魅力箇所は残念ながら島々にも大きな影響になりました。でもこれから出てきています。改めておめでとうございます。奇跡の新しい船の出港おめでとうございます。この日を迎えるにあたって東海汽船株式会社をはじめ関係者の皆様のこれまでのご尽力に深く敬意を表します。パラリンピックのエンブレムをデザインされた所浅尾さんによるカラーリング2隻の就航によって当初地域の住民の皆様をはじめ乗船される方々にとってより快適な船旅を実現されることでありましょう。東海汽船株式会社をはじめ関係者の皆様のこれまでのご尽力に深く敬意を表します。今回の新造船は共にタンクは16トンのタンクなんですけど、機体は12ぐらいですよね。12以上は乗らない。はい、ありがとうございます。こちらお願いします。